い、こんにちは。MD ジャックです。愛です。耳の妖精ミミです。はい、今回はスイスチュラ D メジャー 1DD モデルです。D メジャー面白いネーミングだね。サムネイル画像にさりげなく D メジャーが描かれてますね。あ、ほんとだ。なんか明るそうなイメージ。実際明るい質感だったね。ジャックさんはスイスチュラっていうメーカー知ってるの？いいや、知らないよ。でも新しいメーカーさんでしょ？ OEM やってて独立した系なのかな？そういうことにあんまり興味がないんで、とにかく D メジャーがどんなモデルなのかをレビューするよ。オッケー、よろしく。ミミーちゃんもやるんだよ。いひひ、もちろん。価格は8000円弱ってとこかしらね。Amazon での販売予定は今のところないみたい。パッケージ内容はご覧の通り、ケーブルは 3.5mm タイプ、タイプ C から 3.5mm への変換ケーブル付き、イヤーチップが2種、そして装着されているものの他に交換用チューニングノズルが2種。最近開封してきたモデルの中ではちょっと付属品多めよね。そうだね、いい感じだよ。外観がちょっと変わってない？だいぶね。小さめなフェイスプレートは半透明で内部が少し透けて見えるわ。デザインは結構斬新ね。小ぶりだけどアイン合金を使ってる部分が多めだから結構重くて片側 11.9g は重量級ね。サイドにはエアフロー強化のための3つの小さめなホールがあるのも特徴的。音漏れ大丈夫？サイドのホール部分からは漏れてないわ。内側のホールからは漏れてくるけど耳に当たる部分だから問題ないでしょう。はい、イヤーチップの比較はこうなりました。標準とされているチューニングノズルブラックでの測定です。おおむね普段からよく見ている傾向だと思う。バンドルイヤーチップ1と TRN ティップスの傾向がかなり似ていて、色以外は質感もそっくりなんで、音収録には使い慣れてる TRN ティップスを使用したよ。3つのチューニングノズルの傾向はこれ。確かにこの比較だとブラックが標準っていうのは分かったけど、結構広域寄りのバランスなんだね。そうなんだよ。今回は他モデルとの比較じゃなくて、3つのチューニングノズルをサウンドチェックで比較するよ。音調整の基準はブラックのノズルを使用。ケーブルはバンドル品。はい、了解です。じゃあサウンドチェックいってみよう。音量上がるよ。はい、サウンドチェックでした。波形で重なる部分がそんなに多くないので、同じモデルでも違いは結構あったと思いませんか？あるある、はっきりわかる。
そこまでじゃないでしょう。曲によっては違いが分かりづらかったと思うわ。このグラフではレベルを合わせてあるけど、実際には約1デシベルの範囲でレベルが変動していたよ。サウンドチェックではこのレベル差を合わせてあるんで、実機より違いが若干分かりにくいんだけど、細切れ比較では音量差をはっきり出さない方がいい場合もあるんでね。ここからは実機を聞いた印象になるけど、3.5mm 接続のバンドルケーブルで聞いてると、どうしても広域に窮屈さときつさを感じるので、手持ちのケーブルをいくつか試してみて、トリポウィンセラフ 4.4mm にリケーブルしてみた。多少きつめの広域でも、リケーブルで空間がパッと広がることで余裕が出て聞きやすくなった。いくつか試したということですけど、やっぱり違いがあるんですよね。そうだね。バランス接続なら何でもいいってわけでもなくて、交換して空間の広がりが感じられるものを選んだ。もう一本候補に挙げたのが、ナイス HCK ディープスノー。まあ、どっちを使ってもいい感じだったわ。それと 10mm デュアルチャンバー、デュアルマグネティックダイナミックドライバー、ベリリウムメッキの複合ダイヤフラムを搭載ということで、どのチューニングノズルでも音質は固めに感じたんで、空間には余裕が欲しかったんだよね。なるほど、そうだったんですね。じゃあ、チューニングノズルごとに印象を教えて。OK。最初はレッド。これが一番一般的というか安心できるバランス。この中では低域が一番出てるから。そう、高低のバランスが取れていて、無難な感じ。4キロ付近の山が結構大きいので、明瞭さは文句なし。ちょっと出過ぎかと感じることもある。低域を保ちつつ、改造感は高い。この中では、レッドのセッティングが一番好み。次、ブラック。箱出し直後は、まずこれで聞いたんだけど、聞き始めの時から、低域がちょっと足りないなぁ、と思った。改造感は高いけど、中高域以上が自分の耳にはきつめに感じたね。広域寄りのバランスが好きな人には、これでも物足りないかな。そういうことなら、ブルーはブラックより低域を抑えていることもあり、さらに広域が強く感じるし、実際強い。シンバルシャンシャン、耳痛い。ボーカル視察音、頻繁に感じる。とはいえ、いろいろな聞こえ方をする人がいるので、個人的には結果だけど、改造感だけで言えば、さらに上がる感じなので、お好きな人はどうぞ。低域は見た目よりは出ていて、曲によっては、これでもいいと思える時もあった。強めな広域のリスニングには、ファイナル E のような5から7キロにかけて、大きめに絞っているもので、調整するのもいいと思う。ところでさ、こんな感じのグラフ、前にも見たことあるような気がするんだけど。ああ、これかな。TRN コンク。そうそう。なんだ、もう比較のグラフ用意してんじゃん。ジャックさんに頼まれてたからね。そっかー。こうしてみると、チューニングノズルの役割パターンはほぼ一緒なんだね。ただ、D メジャーの方が振れ幅が大きいんだ。そういうことだね。どのパターンを比較しても D メジャーは中広域以上が強め。つまり広域寄りのバランスってこと。そっかー。高質な音で全体的に広域寄りね。微妙な点はないの？そうだな。音質以外では本体がちょっと重いこととチューニングノズルについてるリングのスペアがないことかな。探せば汎用部品であるだろうけど、締めすぎ注意だね。微妙な点とはちょっと違うけど、リケーブルで空間を広げた方が聞きやすくなることは確かだね。アピールポイントは何でしょう？ TRN コンクを持ってる人は多いと思うけど、それを上回る中広域の過激なチューニングかな。なるほど。みんなバランス重視じゃ面白みがありませんからね。それにレッドノズルを使えばバランスセッティングにもなりますし。この特徴が合う人なら買ってみてもいい気はするよ。ということで、10mm1DD チューニングノズル付きツイスチュラ D メジャーのレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。